ちょっときついかなこれ。ハンモックならいいけど。3人はきついっすね。釣りしたくなっちゃうでしょ。おお、いいっすね。鹿の頭。鹿の頭。ユミさん頭あったよ。ユミさん。いいやつありますよ。
酒飲んでえらい遅くなってきた。これからしようね。2枚取ってください。ありがとうございます。いただきます。あ、そうっすね。ダブった方がいいかもしれない。どれお茶ですか？どっちか選んでください。まあ全然ありがとうございます。いい。そうだな。全然寒くねえじゃないですか。ああ、寒いね。この中で言うと一番ね、ストレートそのまま飲めるなと思ったのがこれ、でジョニー・ウォーカー、ブラッククラベルで、次これで、これちょっとね苦手です。軽い感じがあって。軽いんだ。とろっとしてる。そうそうそう、ちょっとこれ同等みたいな、こんな感ジャックダニエルコーラ割りうまいっすよ。じ。ジャックコーク缶で。ジャックコークね。あれ好き。あれ美味しいっすね。あれ美味しい。これが一番お手頃だよね。これ倍ぐらいだもんね。そうっすね。ね。これ全部ブレンデッド。そうだね。ブレンデッドウイスキーだね。シングルモルト飲むとまた多分違う。そう。一気に味がうまいんだなってなる。そうなの？おでんのさ、タレでほうとう茹でたんだけど、煮込んだんだけど、俺の箸で。
食えばいいんだよ。前なんだっけ、米の秋田のやつ、きりたんぽか、はいあれ入れたらうまかった、おでんに。今日持ってこようと思って買おうと思ったんだけど、スーパーに売ってなかった。